湾の祝日と記念日。台湾的节日与纪念日。台湾では新暦と旧暦を使用しています。主な祝日は旧暦に基づいて決められています。在台湾、从前使用农历、现在则是国历与农历并用。不过大多数的传统节日还是以农历为主。祝日が土曜日か日曜日と重なった場合、平日のとある一日が振り替え休日になることがあります。また、その日は重要な記念日ですが、休日ではないこともあります。若国定假日在星期六或星期日，平日会择一日补假。有些重要的纪念日不一定是国定假日，不会放假。国历、西暦。1月1日、中華民国開国記念日、元旦。1912年1月1日は、中華民国開国の日なので、この日は開国を記念する日です。1月1日、中華民国開国紀念日、元旦。1912年1月1日是中华民国开国的日子，因此定为中华民国开国纪念日。2月14日、バレンタインデー。この日に恋人や家族にチョコレートを贈る習慣があります。休日ではありません。2月14日、情人节，情人节是从西方传来的节日，这天有送恋人或是家人巧克力的风俗习惯，这天没有放假。2月28日，和平纪念日。1947年2月28日に政府の武力弾圧により多くの犠牲者を出した大規模な市民デモがありました。このデモは228事件と呼ばれており、この日の悲劇を忘れず、平和を祈る日です。2月28日、和平纪念日。因为1947年2月28日发生一场民众大规模的反抗，引起政府的镇压，造成许多伤亡的228事件。为了追悼当时的牺牲者，以及为祈求和平而制定了228和平纪念日。4月4日、子供の日。この日に子供は学校や両親からプレゼントをもらえることがあります。休日ではありません。4月4日、儿童节，这天许多学校或是家长会送礼物给小孩，这天没有放假。4月5日、清明節。台湾の伝統的な祝日。多くの人が故郷に帰り、お墓参りをします。生春巻きを食べる習慣があります。4月5日、清明节。清明节是台湾的传统节日，大多数的家庭会回故乡去扫墓，也有吃润饼的风俗习惯。5月1日、メーデー。この日に労働者は休むことができます。5月1日、劳动节。这天是为劳工所制定的节日，劳工可以休假一天。5月の第2日曜日、母の日。この日は母親に感謝をするための日。
多くの家庭では母にプレゼントを贈ったり、みんなでケーキを食べたりします。休日ではありません。五月的第二个星期日，母亲节。母亲节是为了感谢一直以来抚养我们的妈妈所制定的节日。多数的家庭会送妈妈礼物，或是全家一起吃蛋糕。这天没有放假。8月8日，父の日。この日は父親に感謝をするための日。中国語の八はパー、お父さんはパーパと呼んでいるので、8月8日が父の日になりました。休日ではありません。八月八日，爸爸节。这天是为了感谢父亲的节日，因为爸爸的念法与爸爸很像。所以父亲节制定于八月八日这一天。这天没有放假。9月28日、教師の日。9月28日は孔子の誕生日で、孔子の生誕を記念するためにこの日は教師の日として定められています。この日に台湾各地の孔子廟などでは記念式典が行われます。休日ではありません。9月28日、教師節。为了纪念孔子与感谢教师，便于孔子的生日9月28日这天定为教师节。在这天各地的孔子庙会举办纪念典礼。这天没有放假。10月10日、国慶日。双十節、辛亥革命の記念日。十が二つ重なることから双十節とも言います。毎年政府主催の祝賀式典が行われています。十月十日、国庆日、双十节。这天是辛亥革命成功的纪念日，因此定为国庆日。因为有两个十的关系，也被称为双十节。每年到了这天，政府会举办隆重的庆祝仪式。10月25日、台湾光復節。日本の統治が終わり、台湾が中華民国に復帰したことを記念する日です。休日ではありません。10月25日、台湾光復節。为了纪念脱离日本的统治、光复中华民国。而制定的日子，这天没有放假。12月25日、中華民国憲法発布の日、クリスマス。12月25日はクリスマスの他に中華民国憲法発布を記念する日でもあります。休日ではありませんが、キリスト教などの学校は休むことがあります。12月25日、行宪纪念日、圣诞节。12月25日既是圣诞节，也是中华民国宪法三读通过的日子，因此制定为行宪纪念日。虽然并非国定假日，但有些基督教等等的学校会放假。农历旧暦。1月1日から1月3日、旧正月。台湾では旧正月に
多くの人が故郷に帰って台湾風おせち料理を食べたり、親戚の家を訪ねたりします。子供は大人からお年玉をもらえます。農历1月1日到1月3日春节。农历新年多数的人会回家乡吃年菜或到亲戚家拜访，小孩们可以从大人那里得到压岁钱。旧暦5月5日端午節。古代中国の詩人屈原が入水自殺したことが由来です。各地で開催されるドラゴンボートレースがとても有名です。ちまきを食べたり、よもぎの葉を家の外に飾ったりする習慣があります。農历5月5日端午节。这天的由来是因为古代的诗人屈原跳水自杀而来，在各地会举办龙舟大赛，非常有名。这天有吃粽子、挂艾草的风俗习惯。旧暦7月15日中元節。ご先祖様の魂とお化けをお迎えするために、台湾では家や会社の前でお供え物をたくさん並べて線香をあげたり、紙銭を焼いたりします。農历7月15日中元节。中元节的时候，为了迎接并祭拜祖先与来自阴间的好兄弟，在台湾人们会于家门前或是公司前面准备丰富的祭品，烧香焚纸。旧正月、端午節、中元節は台湾の三大節句と呼ばれています。春节、端午节、中元节合称为台湾的三大节日。旧暦8月15日中秋節。月餅や文旦を食べながら月を鑑賞する伝統的な節句。最近では家族で焼肉を食べることも多くなりました。農曆8月15日中秋節。中秋節是台湾的传统节日，会边吃月饼或是文旦边赏月，最近在这天吃烤肉的家庭变多了。旧暦12月末日大晦日。大晦日には多くの家庭で家族全員集まって一緒にご飯を食べます。农历12月最后一天除夕。除夕的时候，多数人会回到家乡与所有的家人一起吃团圆饭。大家对台湾的节日与纪念日有没有更了解了呢？若是有日本人问起台湾节日时，不妨试着用日文介绍看看吧。